新田かける西郷隆盛。なんだ急になんだろう。なんだろうね。優しさを感じる。なんかいい上司って感じ。確かに。うわ誰かに似てる。野球選手。下がった。なんだろうこれ。なんだろうなんか。なんとも言えない。なんかバイトのシフト変わってくれそうだね。なんか YouTuber で見たことある。優しそうだよな。優しそう。